오늘은 한 해를 마감하는 마지막 주간입니다. さて今日は今年最後の日曜であります。 여러분의 한 사람의 언약이 여러 가지 일로 바뀝니다. 皆様一人の契約がいろいろなことで変わっていきます。 여러분이 잡은 언약이 흑암 세력도 무너뜨릴 수 있습니다. 皆様が握った契約によって暗闇の勢力も打ち砕くことができます。 제가 전도사 때였습니다. 私が伝道師の頃でした。 부모님이 사고로 다 죽었어요. ご両親が事故によってみんな死んでしまった事件があります。 어떡합니까? じゃあその後どうしたらよいんでしょうか。 제일 큰 아이가 여학생인데 중학생이에요. 長女がいました。中学生でした。 어떡합니까? どうしたらよいでしょうか。 하나님 왜 이렇게 하시지요? 할 정도였습니다. 神様がどうしてこんなことを許されたんでしょうかっていうふうに言えたと思います。 놀라웠게도 그 밑에 또 둘이 있어요. 驚くのはその長女の下にまた2人の子供たちがいるわけです。 근데요, 이 여학생이 자기 동생을 데리고 사는 거예요. でこの長女中学生でありながら自分の弟妹たちを育てました。しかもアルバイトをしました。 친척들이 오라고 해도 안 가요. 親戚たちがいろいろと世話をしてあげると言ってもそこには行きませんでした。 이해되지만 가슴 아픈 얘기를 하더라고요. 理解できますが非常に胸が痛いようなお話をされました。 우리가 친척 집에 가면 엄마 아빠가 해놓은 걸 못 본다는 거예요. 私たちが親戚の家に行ってしまいますと今までお父さんお母さんがしてくださったことを私たちは見ることができませんっていうふうに話しました。 더 가슴 아픈 얘기를 했어요. でもっと胸が痛むようなお話をされました。 엄마 아빠가 보고 싶으면 입던 옷 그 냄새 맡나요. お父さんお母さんに会いたい時にはお父さんお母さんが残したその衣服の匂いを嗅ぐっていうことでした。 정말 가슴 아팠어요. それを聞いて私は本当に胸が痛くなりました。 얘가 아르바이트해서 동생들 키워요. その長女はアルバイトをして自分の弟妹を育てました。 전혀 흔들리지 않은 걸 봤어요. 全くその環境の中で揺れない姿を見ました。 저는 걔를 보면서요, 하나님이 얘는 크게 쓰시겠다는 생각이 들더라고요. 私はその彼女を見て神様がこの子をこれから大きく用いてくださるんだなってい 그 うふうに 아이는 思いまし 나에게 た。 뭘 가르친 것이 아닙니다. その中学生は私に何かを教えてくれたわけでは何かを教えたわけじゃありません。でも私はその彼女を見て多くのことを学びました。 특히 믿음을 배웠어요. 特に信仰を学びました。 오늘 이스라엘 민족이 지금 광야길을 가는데 중요한 일이 벌어졌습니다. 今日も荒野の道をイスラエルは歩んでいますが重要なことがありました。 이 원수들이 길을 막는 거예요. 敵たちが道を塞いでいるわけです。 지금까지는 이제 왔는데 가는 길에 원수들이 길을 막으니까 에돔 족속이 길을 막고요. 敵たちが今までもそうだったんですが敵たちがこのエドムの部族たちによって道が塞がれ 이 てしまい 지금 ました。 아라시란 나라가 길을 막고요. そしてアラシっていう国がこのように道を塞がっています。塞いでい 시온 ます。 옥이 길을 막고요. そしてシオンと奥によってまた道が塞がれてしまいま 이 した。 길을 막는 겁니다. このように道が塞がれていく妨げをするわけ 도저히 で 길이 す。 없단 말이죠. 全く他には道がありませんでした。 더 문제는 뭡니까? もっと大きな問題は何でしょうか。 안에 있는 백성들이 원망하는 거예요. なんとその民たちまでイスラエルの民まで恨みを吐くわけです。 더 큰 문제는 뭡니까? より大きな問題は何でしょうか。 이스라엘 백성들의 마음이 무너져 있는 거예요. イスラエルの民の心がもう崩れてしまったということです。 여러분의 마음이 무너지면요, 가장 큰 위기가 되는 겁니다. 皆様の心が崩れますとそれは一番大きな危機になります。 언약 잡은 이런 어린 아이도 하나님 언약 잡고 승리하는데 우리가 마음이 무너져 버리면 모든 걸 틀리게 보게 돼요. この中学生も信仰の中で歩んでいます。私たちが心が崩れてしまいますと全てが本当に崩れてしまいます。 그러나 이스라엘 백성은 그 광야를 통과했습니다. しかしイスラエルの民は荒野を通過しました。 막힌 길을 열었다 이 말이에요. 塞がれた道を開いたっていうことです。 오늘 그 시간표를 보면서 한 해를 마무리해야 되겠습니다. 皆様は塞がった道を開いていくその時刻表を見て一 어떤 年を 시간표입니까? 終わりにしていただきたいと思います。どのような時刻 첫 表 번째입니다. どのような時刻 믿음의 表なんでしょうか。 대상을
바꾸는 시간입니다. まず1番です。信仰の対象を変える時刻表 믿음의 です。 대상을 바꿔야 돼요. 信仰の対象を変えなければなりません。 여러분 에돔 족속은 누굽니까? エドムの部族とは誰でしょう 에서의 か。 후손입니다. それはエサウの子孫たちです。 집안입니다. そしてその家系です。 친척 집안이 이렇다니까요. 親戚、その家系の流れがそういう雰囲気でした。 오늘 본문을 읽었는데 절대로 얘기를 통과하지 못합니다. 今日の本文を見ましたように絶対にここを通ってはならないっていうふうに 아니 強く 어서 話していま 가라고 す。 길 열어주게 이래 될 텐데 내가 칼을 들고 지키겠다고 했어요. 早くここを通りなさいっていうふうには言いませんでした。私がここで剣を持ってあなた方をまた遮るっていうことであったわけです。 여러분이 가족과 친척은 우리가 도우고 사랑해야 될 대상이지 믿을 대상이 아닙니다. 私たちの家族や親戚は助け合ってそして愛する対象ではありますが信じる対象ではあ 여러분은 りません。 사람을 믿을 필요 없습니다. 皆様は人を信じる必要はありません。 사람을 불신앙할 필요도 없습니다. また人に対して不信仰する必要もありません。 사람을 두려워할 필요도 ま 없습니다. た人に対して恐れる必要もありません。 사람을 미워할 필요도 없습니다. 人を憎む必要もありません。 에돔 족속이 형제 족속 아닙니까? 도와줘야 될 텐데 막는다니까요. エドムっていうのは今彼らとは親戚関係であるわけです。なのにもかかわらず助けるどころ 그뿐만이 아닙니다. かこのように道を塞いでいます。 그 それだけではあり 도중에 ません。 둘러가는데 백성들이 원망을 합니다. しかもその道を通るときになんと民たちも恨みを吐きました。 여러분이 진짜 응답받는 데는 성도도 가족도 여러분을 도울 수 없습니다. 皆様が誠の答えを受ける際には信徒たちも家族も実は関係ありません。 여러분이 가족을 위해 헌신하고 성도님들을 위해 헌신하는 것이지 믿음의 대상은 아니다는 거예요. 皆様が家族と信徒たちのために献身することはありえますが信仰の対象ではないということを覚えてください。 여러분이 가는 길에 또요 시온, 옥 이 사람들 현장에 입구에 다 있는 왕들이에요. また皆様が行く道にはシオンとオクこの現場のその入り口のところにいる 여러분들 人 가는 たちで 길에는 す。 현장에서 누가 도와줄 것이다 믿지 말아야 됩니다. 皆様が行かれる際に現場で誰かが私を助けてくれるんだろうっていうことを信 믿음의 じないでくだ 대상은 さい。 간단합니다. 皆様信仰の対象は簡単です。 하나님을 믿는 겁니다. それは神を信じるということです。これが漠然と聞こえるでしょうか。 눈이 달라집니다. 目が変わります。 내가 불신앙에 빠질 때와 믿음 속에 있을 때 눈이 私 달라진다니까요. が不信仰に落ちてしまった時と信仰の対象神を信じる時の目は変わってい 영적 きま 세계 す。 달라져요. しかも霊的世界が変わっていきます。 기억하셔야 これ 됩니다. を記憶していただきたいと思います。 전 세계를 사로잡고 있는 사단의 분위기가 달라져요. 全世界を捉えているサタンの雰囲気が変わります。 여러분 흑암 세력들이 무너지는 겁니다. 皆様暗闇の勢力が打ち 그리고 砕かれ 내 ていきま 눈이 열리는 す。 겁니다. そして私の目が開かれる時で 뭘 す。 믿어야 됩니까? 何を信じるべきでしょうか。 하나님의 자녀인 나의 신분을 믿어야 돼요. 神の子供である私の身分を信じるべきです。 하나님의 자녀에게 주시는 엄청난 영적인 응답인 권세를 믿어야 돼요. 神の子供に与えるとても大きな霊的な答え、その権威を信じてください。 제가 어릴 때 부친 돌아가시고 어려움을 당했잖아요. 私は子供の時に父親が亡くなられました。そしてその後いろいろと苦しかったです。 교회에서 와서 우리 집에 이제 위로 예배를 드리고 가는 겁니다. 教会側が私たちの家に来て慰めのまた礼拝を捧げてくださいました。 장로님 한 분이 나가시면서요 제 등을 이렇게 또 쓰다듬어요. 長老一人の方がまた帰りの際に私の背中をこう撫でてくださいました。 저를 보고 등을 이렇게 쓰다듬으면서 너는 하나님의 자녀다 라더라고요. このように背中をこのように撫でてくださいながらあなたは神様の子供よっていうふうに 그 話してくださっ 말을 たの 우리 です。 교회에서 많이 듣는 말입니다. 私 그렇죠? はその言葉はもちろん教会でたくさんよく聞いた言葉です。 그때 그 시간표에 장로님이 해주시는 얘기는 다른 얘기예요. しかしその時その時刻表で長老が私にくださったその言葉は異なる言 나에게는요 葉でした。 평생의 응답으로 바뀌었어. それが私の一生涯の答えとして変わりました。 진심으로 내 등을 이렇게 만지면서 너는 하나님의 자녀다 이라는 거예요. 本当に真実に私の背中をこのように撫でてくださいながらあなたは神様の 나는 子供 그 ですってい 단어가요 うこと。 평생을 성경 해석하고 현장 해석하는데 도움이 됐어요. 私はその一言が聖書を解釈し現場を解釈する本当の助けの一言となりました。 어려움이 올 때도 나는 하나님의 자녀잖아요. 苦しい時も私は神様の子供だっていうことです。
어떨 때는 너무 답답한 일 생길 때도요. 나는 하나님의 자녀잖아요. ある時とてももどかしいことがあっても、そう私は神の子供であるっていうことを、 아, 이게 계속 응답을 하는 거 별거 아닌 것처럼 こ 보이잖아요. の一言が継続的な答えにつながりました。 그러면 저는 이 땅에서 복음도 못 전한 실패자가 됐습니까? 아니잖아요. じゃあ私はこの世にあって福音も伝えられない失敗者になりましたか？違います。 아직도 그 장로님의 위로가요 생각나요. 私はその長老の慰めが未だに思い出したりするのです。 참 고마운 장로님이 이 장로님은 신방 와가지고 말이야 제 등을 이러면 너는 하나님의 자녀야. 本当にありがたい長老で家に訪問なさって、その礼拝の際にそのように語ってください 여러분 ました。 막힌 길을 여는 시간표가 뭐냐? 믿음의 대상을 바꿀 때입니다. 皆様、塞がった道を開かれる時刻表とは、まず第一に信仰の対象を変えるっていうこと 두 です。 번째입니다. では2つ目です。 이제는 하나님의 능력을 믿을 때입니다. これからは神の力を信じ 자, る 여러분 時です。 속지 마셔야 됩니다. 皆様騙されてはいけません。 대부분 사람들은 말씀과 맞지 않게 살아가고 있어요. 大半の人々は御言葉とは合わない 그렇죠 生き方をしています。 여러분 거의 다 말씀 안에 있지 않습니다. ほとんどが御言葉の中にとどまることはありません。 거기에 속으면 안 되죠. そこに騙されてはいけません。 대부분 사람들은 기도 안에 있지 않습니다. 大半の人々は祈りの中にはとどまっていません。 대부분 사람들은요 전도 속에 있지 않습니다. 大半の人々はその証拠である伝道の中にはとどまってい 거기에 ません。 여러분도 속아버리면 안 되죠. なのでそこに皆様も騙されてはいけないのです。 그렇잖아요 そうだと思いませんか？ 여러분은 뭐냐? 막힌 길에는 반드시 하나님의 뜻이 있다. 皆様、塞がっているその道には間違いなく神の御心があるということを覚えてください。 그래서 에돔이 막을 때 하나님은 둘러가는 길을 열어주셨어요. エドムがその道を塞がってしまった時に、彼らはそこを遠回りしていく道を 여러분 道を 길이 発 막힐 見しま 때는 した。 둘러가라. 皆さんは道が塞がれてしまったならば遠回りしていってください。 하나님의 엄청난 축복들이 예비되어 있다. なぜなら神様の大きな祝福がそこに隠されてあるからです。 전에 얘기했잖아요. 以前も申し上 제가 げました。 존경하는 교수님이에요. 私が尊敬するある教授がいます。 미국에서 한국 오는데 이 부인이 막 자꾸 화나는 소리를 자꾸 한단 말이에요. アメリカから韓国に帰国する際に奥様の方からいろいろとまた怒りの声を聞かされたっていうこと 아니 でした。 한국까지 가야 되는데 축복의 얘기를 해야지 화나는 소리를 자꾸 하더래요. 韓国までこれから行くっていうことに本当に幸いで、幸いな話をしてくればいいんですが、本当に怒りがこもってくるようなことばっかり奥さんに言われたようです。 그게 말다툼하게 됐어요. そして口喧嘩をしてしまったようです。 이제 말다툼하게 싸우잖아요. 口喧嘩をしてしまったってことはやっぱり喧嘩をしたっていうことです。で、飛行機に乗り遅れて乗れませんでした。 그 비행기가 폭발했어요. そしたらなんとその飛行機が爆発したっていうことでした。 부부하고 싸우는 바람에. 夫婦喧嘩によって乗らなかったわけです、その飛行機に。 뭐 그렇다고 해서 부부 싸움 너무 자주 할 필요는 없죠. だからといっていつも夫婦喧嘩をしようっていうことではありませんけれども、 둘러가는 데는 반드시 하나님의 귀중한 뜻이 있어요. その道ではなく他の道を通っていくときに神の御心がそこにあるっていうことです。じゃあそれだけではありません。 끝까지 하나님을 대적하는 사람을 하나님이 불을 내려서요 다 사망시켜 버렸어요. 神様について最後の最後まで敵対視している人たちは火によってみんな殺されてしまったっていうことで 끝까지 す。 회개 안 하는 사람 하나님이 불렀어요. 最後まで悔い改めない者に対しては神は炎によって彼らを燃やして 그것도 殺してしまいま 불뱀을 した。 보내가지고 しかしまた炎のまた蛇を送りまし 죽였잖아요 た。そして殺しました。 그때 남은 사람 가운데 노뱀을 바라본 사람은 살았다고 その 그랬죠. 時聖堂の蛇を待ち望んだ者は生き残ったというふうに言われ 그리스도께서 ています。 높이 들리우야 하리라. このように蛇のようにキリストもこのように高く上げられるっていうことです。聖堂の蛇。 그때 하나님께서 이스라엘 민족을 끝까지 그래도 회개하는 사람이 화염으로 この 소멸시켰어요. ように最後の最後までこのようにまた悔い改めない者によっては塩によって燃えた塩によってみんな殺さ 그 れてしまい 사람들이 ました。 죽는 것이 좋다 이 말이 아닙니다. じゃあそういう人たちがじゃあ死んだからよかった 여러분은 っていうわけで 아무것도 はありま 두려워하지 せん。 않아도 됩니다. 하나님의 능력으로 모든 흑암을 꺾을 수 있다 그 말이야. つまり神を信じる信仰によって全ての暗闇の勢力を打ち壊すことができるっていうことです。 여러분 어려움 왔습니까? じゃあ皆さん今本当に苦しい問題に 언약 잡으세요. ぶつかっているでしょうか。 하나님의 じゃあ今 능력을 契約を 회복할 握るべ 때다. きです。
なぜなら神の力を回復する 여러분이 時であるからです。 병들었습니까? もしも病気になられたでしょう 성령 か。 충만할 시간표다. 聖霊の満たしを受けるその時刻表であるということを覚えて 여러분 ください。 산업이 어렵습니까? もしも産業が難しいでしょうか。 전혀 거짓 없이 새로 시작하는 시간표다. 全くの嘘をつかずに本当に新しく始めていく時 아주 刻表です。 밑바닥으로 내려가서 높은 곳까지 가는 시간표다. それこそ一番ゼロからスタートして一番低いところから高いところを目 예, 指してくだ 단 さ 한 い。 개도 빠짐없이 거품을 없애는 시간표다. これっぽっちも泡があってはいけません。すべての泡を 좋은 なくして 시간표예요. 本当の始まりを切ってください。とて 여러분이 も良い 지금 時刻 막힌 表で 길을 す。 여는 시간표를 하나님이 알려주시는 今皆様 겁니다. は塞がっている道をどう開いていくか、その時刻表を神様が知らせてくださっています。 왜냐? なぜなら 증거를 잡으라고. その証拠を握りなさいということで 여러분 す。 말씀의 증거를 잡으면요 반드시 성취되게 돼 御 있어요. 言葉によるその証拠を握ると必ずそれが成就されます。 뭔 증거를 どの 잡았습니까? ような証拠を握ればよいのでしょうか。 애굽이 아무리 강해도 망했잖아요. エジプトがどんなに強国であってもその国は滅びました。 그 증거 딱 붙잡아야 돼요. その証拠を握らなければなりません。 지금까지 광야 오는 길에 하나님이 함께 하셨잖아요. 今日に至るまで荒野を通過するときにそこは神が共におられたっていうことを。 6월절 오순절 수잔지 그 증거를 딱 잡아요. 杉越祭、そして五巡節、カリオ祭の3つの祭りの証拠を握りなさい。 여러분들이 많은 일 가운데 작은 큰 응답들 많이 받았습니다. 증거를 잡아라. そして皆さんがさまざまなことの中で大小の大きな答えを受けました。その証拠を握ってください。 그거 오늘 했는데 어느 날 딱 응답 와 있어요. それを握って祈る際にある日答えられたっていうことです。 네, 참 놀라운 일입니다. 誠に驚くことです。 저는 성경 말씀 가운데 하나님의 아들이 오신 것은 마귀의 일을 멸하심이니라. 私は聖書の御言葉の中で神の子がこの世に来られたのは悪魔の仕業を打ち壊すために来られたっていうこと。 언약 잡았어요. その契約を握りました。 그 언약을 잡았는데 지금 그 제가 가는 장소가 부산에 임마누엘을 그 가잖아요. で今私はプサンのインマヌエル教会に行ったりもしています。 거기가 부산에 고수들이 모이는 옛날에 구단대였어요. 実は私のプサンの教会というのは昔々お祓い事をする人たち、そのお祓いをするそういう霊媒者たちが集まるところ 하나님께서요. でした。 그 무너뜨려 버린 거예요. でその町がそういう雰囲気は崩してくださったわけです。神様 우리 が。 놀라웠게도 덕평 ROTC 있죠? 그게 그런 장소예요. トクピョンの RUTC も昔もともと何をしたか、そういう占い師たちの集まり 우리 をする 임마누엘 ところで 설계 ありました。 장소가요. 그런 장소였어요. そしてこのインマヌエルの教会、このインマヌエル教会の場所もそういう場所で 놀라운 した。 일이죠. 本当にそういう部分がなくなったということは 여러분이 驚くべき答えです。 언약을 잡는 순간에 증거 잡는 순간에 응답은 오기 시작합니다. 皆様が契約を握り、証拠を握る際には必ず主の答えが与えられるということです。それは確実にそう 한 해를 です。 보내고 새해를 맞이하면서요 언약 딱 잡으셔야 돼요. 皆さん1年を終え、そして新年を迎える際に契約を握っていただきたいと思います。 여러분이 그동안에 있었던 모든 어려움 속에서요 믿음의 대상을 바꾸라. 今までの大変さの中で皆さんはまず信仰の対象を変えてください。 그 하나님의 능력을 체험해라. そしてその神様の力を体験してください。それを信じていただきたいと思い 다 ます。 막는데 통과해 갔어요. すべての人がこのように道を塞いだが通過したっていうことの証拠を握ってください。 막힌 길을 여는 시간표가 뭡니까? 塞がられた道を開くその時刻 조금 表は 있으면 何 옵니다. か。これからもう間もなく来ます。 하나님이 예비하신 길 それは何 그걸 か。 찾아내라. 神様が備えてくださった道が 전에 来る 얘기했죠. っていうことです。それを見つけてくだ 하나님이 さい。 예비하신 길은 10가지가 있습니다. 神様が備えてくださった道は10個あ 그게 ります 뭐죠? その 10の道 어디에 がある。 있든지 너 혼자 살아남게 만들겠다. どこにいてもあなた一人で生き残ることができるようにさせるってい 내가 うこと 너와 です。 함께하겠다. 私があなたと共にいる。 이게 첫 번째 이 길이에요. これが神の備えの道、 여러분 第 낙심하지 一の 마세요. 道です。皆さん落胆しない 우리 でください。 렘넌트들은요 아무도 도와주지 않아도 어디서든지 살아남습니다. 그게 첫 번째 길이에요. 私たちレムナントは誰も助けてくれないとしても、どこにいても一人で生き残る。これが第一の 그 道で 길을 す。 보는 시간표였어요. その道を見る時刻表であるという 그러니까 ことで 하나님이 す。 시간표를 본 거예요. 神様は時刻表を見てくださいました。 자, 애굽이 막아도 우리는 갔다 이거예요. エジプトが止めても私たちは行きましたって 오는 いうこと。 중에 아말렉이 막아도 갔다 이거예요.
来る際にアマレクによってこのように妨げられても私たちは通過したっていう 에돔 こと。 족속이 막는데도 간 거예요. エドムによってこのように道を塞がられてもそれとも私たちは通ったっていうこと。皆様もこの契約を握ってください。 아무것도 아니게 보이지만은 이 언약을 잡았을 때에 여러 군데가 살아납니다. 何でもないように見えるが、この契約を握った時いろいろなところが生かされていきます。 가장 중요해요. 여러분 영적 상태가 살아나요. 一番重要なのは皆様の霊的状態が生かされるということです。この道を見る時刻表です。 여러분들은 어디 가도 속지 말아야 될 것은 영적 사실을 딱 보는 겁니다. 皆様がどこに行っても騙されてはならない理由は霊的事実があるからです。 시간표예요. その時刻表。 그렇죠. そうです。 속지 마셔야 됩니다. 騙されてはいけません。 뭘 보는 시간표냐? 何を見る時刻表であるのか。 하나님의 진짜 응답은 딴 데 있습니다. 神様の誠の答えは別のところにあるということを覚えてください。 여러분이 그동안에 막 인본주의 쓰고 염려하고 싸우던 그게 있는 것이 아니고 아무도 뺏어가지 못하는 데 딱 있어요. 皆様が今まで人間主義になったり思い煩ったりそのようなところに答えがあるわけではなく、誰も予想しない別のところに備えた答えがあるということ 여러분이 です。 가는 곳에는 반드시 사람 살리는 일이 벌어집니다. そして皆様が行かれるところには必ず人を生かす働 자, きがな 사업이 されます。 되겠어요 안 되겠어요? 여러분 가는 곳에 사람이 じゃあ 살아나니까 そのような状態であるならばビジネスがうまくいくでしょうか、どうでしょうか。行くところどころに人が生かされます。これが重要なキ 여러분이 ーポイント 아무리 となりま 불신에 す。 상관없습니다. 우리 교회가 살아나면요 세상 살리게 돼 있어요. どんなに不信仰しても意味がありません。私たち教会が生かされれば世の中は生かされるようになっています。 뭐 많은 사람들이 염려 많이 하는데 걱정할 거 없습니다. 사람 살리는 교회가 되면 세계 살리는 교회 되면 살아나게 돼 있어요. 人々は思い煩い心配しないでください。人を生かし、また世の中を生かす教会になれば世界を生かすことになっていきま 오히려 す。 다른 눈이 열립니다. なおさら私たちには別の目が開かれていくと思います。どんな目でしょうか。 위기를 선택하게 危 돼요. 機を選択する、そんな目です。 문제 있는 곳 찾아가요. 問題にあるところにあえて行くっていいことです。 회사가 어려울 때 거리로 파고들어. 会社が大変な時にあえてそこに入っていく。 교회가 어려울 때 거리로 파고들어. 教会が大変な時あえてそこに入っていく。 이런 응답이 온다니까. このような答えが私たちに来ます。 아무도 여러분과 싸움할 수 있는 경쟁 대상이 없어요. 하나님의 자녀. 誰も皆様に対抗するような競争相手はいません。なぜなら神の子供であるからです。 이거 보는 날이 올 겁니다. これらを見ていくそんな日が来ると思います。 그 길을 보는 시간표예요. その道を見る時刻表がまさに今です。 그렇죠. そうだと思いません 그리고 か。 드디어 아무도 막지 못하는 재창조 능력이 나타나요. 誰も塞ぐことのできない再創造の力が現れる時が来ます。 어느 날 여러분에게 이 응답 옵니다. ある日皆様にそのような答えが来ます。 전에는 힘들었는데 여러분을 서밋으로 딱 세우는 以前は大変でしたが、なんと今は皆様がサミットとして立つようになったっていうこと。 그 시간표 와요. その時刻表が参ります。 저는 여러분 만나고 30년 동안 전도했어요. 私は皆様に出会い30年間伝道運動をしてきました。 여러분 만나기 전에 현장에서 10년 동안 전도했어요. そして皆様に出会う前は一人で現場で伝道しました。 안팎으로요. 엄청 공격 많이 받고 말 많이 教 들었어요. 会の内側外側でさまざまな言葉を聞き、さまざまな攻撃を受けました。 아무 상관없습니다. しかし何も関係ないという結論です。 놀랍게도 공격했던 그 사람들이 어렵게 되었습니다. 驚くのはそう攻撃した人たちが皆難しくなってしまいました。 그냥 어렵게 된 게 아니고 좀 밥 먹기도 힘들게 됐어요. ただ難しくなった状況ではなく、食事もできないほどになってしまったとい 그게 うことです。 좋다는 말이 じ 아닙니다. ゃあそれが良かったっていうわけではありません。 오늘 언약 잡은 여러분들은 전혀 염려하지 말고 하나님의 확실한 언약을 붙잡아라. 今日契約を握る皆様は全く心配することなく確実な神の契約を握ってください。 우리 렘넌트를 서밋으로 서실 겁니다. 私たちレムナントをサミットとして用いてくださる。 그래서 어떻게 한다는 じゃ 말입니까? あその後どうするのかっていうことです。 완전히 항무지 죽은 곳으로 사막으로 보내라. 完全な荒れた地に、砂漠に、捨てられた地に生かされるっていうことです。じゃあその後どうするのかってことです。 하나님의 절대 계획을 이루라는 겁니다. 神様の絶対計画を成し遂げなさいっていうことです。 이거 보는 시간표입니다. これを見る時刻表です。 광야 가다 길이 막혔으니까 얼마나 힘듭니까? 아닙니다. 荒野の道のりで道が塞がれてしまいました。なんと大変なんでしょうか。しかし大変ではありません。 그동안 붙잡았던
믿음 대상 아닌 걸 버려라. というのは塞がった際に今まで信じる対象じゃないものを捨てるっていうことです。信仰の対象が間違って 불신앙자나 いたこと、それを捨 원망하는 て 자 る。 두려워하지 마라. 하나님의 능력 체험해라. 不信仰し不満不平をつぶやくそれらの言葉に恐れることなく神の力を体験しなさいということです。 하나님이 만드신 10가지 길, 크기의 언약 잡는 시간표를 붙잡아라. 今言ったように神が備えたこの塔の道を握るっていうことです。そこで契約を発見してください。その言葉が今日のこの内容です。 요즘은 길 갈 때 내비게이션 틀어놓고 가잖아요. 最近は道に迷ったらナビゲーションがあるわけですからすぐに行けます。 이 내비게이션 확실합니다. ナビゲーション、ナビゲーター確実です。 출애굽 出エジプト 확실한 겁니다. 確実なことです。 가나안 입국 カナン入国、 누가 뭐래도 긴 내비게이션입니다. 誰が何と言ってもそれがナビゲーションです。 세계보고마 世界福音化、 누가 뭐래도 이게 내비게이션입니다. 誰が何と言ってもこちらがナビゲーションです。 애굽에서 나오는 게 하나님 뜻이에요. エジプトから出てくることは神の御心です。 그렇죠. そうです。 여러분은 흑암에서 나오는 게 하나님 뜻이에요. 皆様が暗闇の勢力からそこから解放されることが神の御 여러분은 心です。 세계보고마 준비해야 되니까 가나안 땅 들어가는 게 하나님 皆 뜻이에요. 様は世界福音化を準備しなければなりませんので、このカナンに入国する 이걸 ことが 알고 間違い 있는 ない神の御 여호수아는 心 어떻게 です。 기도했습니까? これを知っていたヨシュアはどのように祈ったのでしょうか。 태양아 달아 멈춰라. 月よ火よ止まれと祈りました。 여러분 태양 쳐다보고 멈춰라 이렇게 하면 어떻게 皆様が 됩니까? 月や太陽を見て止まれって言ったらどうなりますか。 그 정신병자 아니겠어요? 태양아 달아 멈춰라. なんと行かれたものだっていうふうに思われるかもしれません。この月よ火よ止まれっていうことは。 여호수아 10장에 그렇게 돼 있잖아요. しかしヨシュア10章にはそう書かれてありません。 여호수아가 여호와께 고하되 그랬습니다. ヨシュア10章を見ますと、ヨシュアは主に祈ったと書かれています。 여호와께 기도한 겁니다. 主に祈りました。 그 멈춰달라고. 止まれっていうふうに祈ったわけです。 어느 게 더 중요합니까? どちらが重要でしょうか。 그리고 과학자들이 그걸 찾아냈어요. 이거 어떻게 이게 멈췄지? 쉽게 말해 지구가 멈춘 거죠. 그런 일이 있을 수 있냐? 과학자도 연구하면서 나왔어요. 科学者たちが研究しました。なぜなら地球上に今月と火が止まった時があるからです。それを研究しました。 그보다 더 중요한 게 뭡니까? もっと重要なことがあります。 가나안 땅 들어갑니다. カナンには入れるということです。 들어가서 세계복음을 합니다. そしてそこに入国して世界福音化をするっていうことです。 여러분이 이걸 찾아내야 됩니다. 皆様がまさにこちらを見つけていただきたいと思います。 조금도 낙심하지 말고 진짜 용기를 내야 돼요. 皆様が絶対に落胆することなく本当の勇気を出してください。 당당하게 해서 나는 믿음의 대상을 바꾼다. 私は大胆にこの信仰の対象者を変えるっていうこと。 그랬습니다. そうです。 그래서 30년 동안에 제가 영도 들어가서요. 불신앙 될 만한 거 다 내버렸어요. そこで30年間このプサン4度に入りまして不信仰になるようなものは全て 별거 아닙니다. 우리 스테마시다. 여러분들이 당당해야 돼요. 皆様別これは本当に難しいことでありません。大 그때부터 胆にやってく 응답합니다. だ 여러분 さい。 세계복음화 주역이요. 皆様は世界福音化の主役です。 여러분의 자녀들은 세계 살릴 주역이요. 皆様の子供たちは世界を生かす主役です。 불신앙 내버리는 겁니다. 不信仰を捨てるっていうことです。 뭘 말입니까? 何をでしょうか。 갔더니 30년에 개척교회 아닙니까? 30年前プサンに行きました。4度開拓教会でした。 우리 장로님 한 분 계실 때인데 제가 말씀드렸어요. で一人の長老がいらしたんですが、その長老にお話を 우리는 しました。 개척교회 아닙니다. 私たちはもうこれから開拓教会ではありませ 노예 ん。 상회비 제일 많이 내세요. プサンの労会の中でそこに毎月払う会費があったんですが、 우리는 一 지금부터 番多く出して 선교사 くだ 파송을 さい。 기도합니다. なぜなら私たちはこれから宣教師を派遣する 우리는 ことを祈ってい 개척교회 ます。 아닙니다. 私たちはもうこの日から開拓教 개척교회 会じゃあり 첫날이 ません。 개척교회지 하루 지나면 개척교회 아닙니다. 教会開拓初日が開拓教会で、その2日目からは開拓教会ではありません 그렇죠. と伝え 성경에 ました。 그랬잖아요. だってな 불신앙하면 ら 안 聖書 돼요. にそうなっています。不信仰してはなりません。 듣고는 아이고 우리 형편이 아닙니다. そしたら長老は、いや私たちの事情っていうのが違います。 여러분 불신앙부터 버렸어요. 不信仰からまず皆さん 왜 우리가 消していきましょ 도움받습니까? う。 도와야지. 私たちは助けをもらうなんて違います。助けていかなければならない 그러면 教会で 응답이 す。 막 급속도로 시작돼요. その後から急速に答えの連続でした。 교회당에 개척교회인데 전화기 타세요. 教会堂、開拓教会でしたっていうことで電話機を一つ買いました。 24소통돼야 돼요. なぜなら24時疎通するために電話が必要。 그러면
밖에서 와서 많이 할 건데 이런. そしたら言います 걱정하지 마세요. いや多くの人たちは信徒たちがこの電話機いろいろと受話器開けて押すんじゃないんですかっていうふうに言われたら 서울 心 사람이 와서 配ありません 하겠습니까? ソウルの人がここまで来てそれを押すでしょうか 급하면 해야죠. もう本当に緊急状態なら電話をかけなければならないときかけ 오늘 ます 막 っていうこと 쓸데없는 で 염려 잡혀 있습니다. 그거 뭐 이렇게 그저 교회 문 항상 열어놓으세요. あと教会の門を24時開いてくださいオープンしてくださいっていうふうにお願いしました 그러면 길 가는 사람 들어와서 오줌 산다 이거 닦으면 되지. そしたら道端に行く人たちがいろんな人たちが出てきてまたここでまあいろいろともうトイレ用で使ったら 이거 大変じゃない 제가 でしょ 그 うかっていうこ 개축교회 と 가서 첫 주간에 한 거라니까요. 다 이렇게 문 열. 그리고 24 전화 받을 수 있는 사문 하나 때려야 돼요. でこれがその教会に行って一番最初の週でやりましたもう24時オープンすること電話機を買うことまた24時対応できる事務 지하에 事務で 개축하는데 きる人を 무슨 置くこ 사문을 と 24 돼야 돼요. いやこんな教会で事務員ですかっていうことでいいえ24時疎通するために必要ですっていうふうにお話ししました 제 말에 조금 이해가 됩니까? で私のお話が皆様理解できているでしょうかこれは本当に何でもないことなんです 교회당이 없어. 教会堂がない 그게 뭐 걱정입니까? 30군데 성경 공부했어요. それはあんまり心配しませんでした30カ所の地域で御言葉運動をしたのですそうです 여러분 오늘 불신앙 다 없애버리라. 皆様今日不信仰すべてを 나는 捨ててくださ 하나님의 い 자녀요. 私は神の子供である 여러분 위기 왔습니까?皆様 나는 하나님의 능력을 체험해야 될 사람. 木にぶつかってるでしょうか神の力を体験するんだと思ってください 마지막 게 뭡니까? そして最後に何でしょうか 하나님이 만들어 놓은 비밀의 길을 찾는 시간표입니다. 神様が作ってくださったその奥義の10の道を見つけていくということです必ずその道は発見できます 그래서 여러분이 언약 마지막 잡으세요. じゃあ皆様最後に契約を握ってください 하나님 나만이라도 언약을 붙잡게 하옵소서. 神様私だけでも契約を握ることができますように 남 핑계 대지 말고 나만이라도 하나님의 언약 붙잡. 他の人のことは言い訳せずに私だけでも神の契約を握ることができますように 하나님은 그 기도에 응답하십니다. 神様はその祈りに応えてくださいます 하나님 목사가 너무 많습니다. 神様牧師がとっても多いです 나만이라도 私だけでも 지금 목사 되지 말고 복음 전하는 목사 되게 하옵소서. 職業的な牧師になることなく福音を伝える牧師になりますように 하나님과 통하는 기도입니다. 그렇죠? そのように 걱정하지 마세요. 神と通じる祈りを捧げました皆様もその祈りを捧げてくだ 많은 さい 사람들이 心 교회 配せず 다니면서 어렵고 불평 믿음 불신앙 많으면 하나님 나만이라도 언약 붙잡고 가게 多 하옵소서. くの人々が教会生活をしながら大変だとかいろいろな不信仰を語りますしかしそんな中で皆様は私だけでもいいから契約を 여러분 握 한 るように 분이 してくだ 가문 さいと 살렸습니다. 나만이라도 이 언약 붙잡게 な 하옵소서. ぜなら皆様一人によって家計を生かすことができます私だけでも契約を握ることができますようにいかがでし 그게 ょうか 언약입니다. 皆様これが契約です 온 우상 숭배하는 우리 집에 우리 어머니 한 명이 나라도 이 언약 붙잡게. すべての家族家計が 그렇습니다. 偶像崇拝していた中で私の母親は私だけでもこの契約を握るようにしてくださいと祈りました 전혀 어렵다. 여러분 그 언약 나만이라도 언약 붙잡고 가겠다. 皆様難しくありません私だけでも契約を握ることができますように 어느 정도 말입니까? ではどれくらいの契約で 렘넌트 しょうか 7명처럼 나에게 어려움이 온다고 해도 나는 언약 붙잡고 갑니다. ルームナント7人のように私にたとえ苦しいことがあるとしても私は契約を握って進むことができますようにっていうくらいにですその時暗闇の勢力は打ち砕かれます 그때부터 여러분 자녀들에게는 영적 축복이 막 その時から皆様の子供たちに霊的祝福が望まれていきます 늘 하는 얘기 아닙니까? これはいつも皆様に申し上げている 사드락 内容です 메삭 아벤노고처럼 シャデラクメシャクアベデネゴのように 내가 불 가운데 들어가 사형을 받으면 私がたとえ火の中に入って死刑になるとしても 여호와께서 살려주실 겁니다. 主が助けてくださるでしょ 안 살려줘도 うたとえ助けてくださらないとしても 불 가운데 들어가겠습니다. 私はこの火の炎の中に入り 저는 ます 흑암 앞에 절할 수 없습니다. 私は助けてくださらないとしても偶像の前にお辞儀をすることはできませんと言いました 흑암 다 무너져 버려요. この告白が闇の勢力 여러분 を 한 全て打ち 명의 砕く 믿음이 告白です 잡아 皆様 보라니까요. 一人の信仰がそれを握ってください 지금 제 설교 듣는 가운데
사람 중에 제가 전도해서 구원받은 사람도 있을 거예요. 今この説教を聞く方の中で私が伝道してまた救われた方々もいらっしゃると思います。 여러분 한 사람이 잡은 언약이 그렇다니까요. 皆様一人が握った契約がそういうものです。 제가 이렇게 가만 보니까 다들 자기를 위해서예요. 私がこう身の回りをもう見渡したらみんな自分のために生きているっていうふうに見え 하나님 ました。 나만이라도 복음 위해 살게 해주십시오. だから私は祈りました。神様は私だけでも福音のために生きることができます 내가 よう 뭐 に。 자랑할 거 있습니까? 私に誇れるものなんて 복음 あり 위해 ません。 살게 하옵소서. 私は福音のために生きること 내가 ができ 무슨 ますよう 배경이 に。 필요합니까? 私に背景が必要でしょう 제가 か。 무슨 뭐 큰 학벌이 필요합니까? 私に大きな学歴が必要でしょうか。 저만이라도 전도하는 목사 되게 해주십시오. 私だけでも伝道する牧師になりますようにっていうことを祈りまし 여러분이 た。 그 언약 잡은 게 변화시킵니다. 皆様がその契約を握ること、それが変化をもたらします。 새해에 많은 응답이 기다리고 있을 皆 겁니다. 様新年たくさんの答えが今備えられてありま 여러분 す。 오늘 이 언약 붙잡고 기도 시작하시기 この 바랍니다. 契約を握って祈りを始めてください。 기도하겠습니다. 오인을 하나님 감사드립니다. 神様感謝します。 오늘 한 해를 보내는 귀중한 예배를 하나님께 드립니다. 今日この1年を送る最高の貴重な礼拝を捧げています。 우리에게 막힌 길은 막힌 길이 아님을 알게 하옵소서. 私たちに塞がった道は塞がられた道ではないということを悟らせてください。 우리의 불신앙을 버리는 시간이 되게 하옵소서. 私たちの不信仰を捨てる時となりますように。 하나님의 능력을 체험하는 시간표 되게 神 하옵소서. 様の力を体験する時刻表となりますように。 남아있는 참된 응답을 보는 비밀의 눈이 열리는 시간표 되게 残 해 っている 주옵소서. 誠の奥義を見るその目が開かれる時となりますように。 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。